では新型コロナウイルスの最新情報ですが、今日ちょっと増えたんですね。道内1367人、札幌市内が572人ということです。これ4日連続の1000人台ですね。さらに小樽市なんですが、今日26人の感染発表になりました。さらに小樽市は BA2 が1件確認されたと、小樽市での発見は初めてなんですけれども、そういう発表もあります。クラスターですが、この時間までには2件ですね、函館の中学校と病院ということです。で、傾向を見ていきますけれども、これで2日連続前の週の同じ曜日を上回ってるんですが、先週の火曜日が1000人を下回っていましたのでね、この1週間での増え方というのはちょっと増えてきたのかなということで、なんとかの下げ止まりから下落傾向へと言ってくれるといいんですけど、ここしばらくちょっと感染者の推移というのが気になるところです。